ルサン、ワインと愛の都だ。懐かしい響きだ。お前が去ってからの何年かでオークレールは変わったぞ。あちこち見て回るといい。その目で変化を確かめてみろ。テサンはおとぎ話に出てくるような国だからな。遍歴の騎士にエルフの宮殿。浮世離れした変な連中だと言いたいのか。それは決して違うぞ。詐欺の門に誓ってな。怪物と一人で戦うとは賢いやり方とは言えん。愛と同じで賢いやり方が正しいとは限らんぞ。それで業務、どちらのご令嬢のためにこの化け物を殺すと誓ったのだ。この世で最も美しい女性だ。愛した女性の名を秘めておきたいんだろう。そうさせてやれ。どなたかは存じ上げないし、騎士のようにも見えないが、心から感謝する。いや、この恩義に報いないわけにはいかない。この怪物を倒した証はあなたのものだ。こんな人里近い場所に巨人がいるとはな、奇妙だ。普通の巨人ではない。名をゴリアテといって、かつては騎士だったと言われている。しかし誓いを破ったために、湖の女神が彼を凶暴な巨人に変え、ゴルゴンの丘に追放したのだとか。丘から戻ってきたのか。なぜだ。年に何度か空腹に耐えかねて麓に降りてくるのだ。何人もの羊飼いがゴリアテに殺され食われてきた。勇敢な業務のおかげで人々が救われたのだ。いずれにせよ、ここで長話をしても仕方なかろう。喜んで証をいただこう。誰かが飼いたいと言うかもしれんからな。巨人相手に見事だった。怪物と戦った経験はあるのか。いや、プサンでの相手はもっぱら盗賊だ。だが心に決めた人に化け物の首を捧げると誓ったからな。あの有名なゴッドフリードも巨人殺しで名を馳せたというし。怪物を殺そうとは思っていないだろうな。奴はゲラルトに任せておけ。あいにく他の試練だ。あの怪物についての新しい情報がある。また一人やられた。川で死体が見つかってね。コカトリス邸のそばの川岸に打ち上げられていた。今はダミエン・デラトゥール殿の衛兵が現場を警護している。警護だって。急いで行かないと足跡が踏み荒らされたり、証拠が動かされたりしそうだな。ならすぐに行ってくれ。私は町に向かう。慈悲深き公爵閣下にお前の到着を報告せねば。また後で会おう。トーナメント会場の業務のテントに来てくれ。共に閣下へお目通りを願おう。
行くぞ。業務は勇敢なやつだ。アルメリンが教育している。業務は彼の親戚でな。騎士の話し方にはどうも慣れないな。特に飾り立てた言葉といわゆる普通の話し方を交互にされると混乱する。我々は慈悲深き公爵閣下に使える遍歴の騎士なのだ。閣下のお名前を口にしたり閣下のお言葉を伝えるときは伝統にのっとった話し方をせねば。誰もいないのか。もう遺体を片付けてしまったようだな。手がかりが残っていないか辺りを調べてみよう。両釘を打ったブーツ、複数人の足跡、衛兵隊だな。行き先を確かめよう。敵の群れだ。注意しろ。血の匂いに誘われてきたか。もっと調べてみよう。川を流れてきたものは全てこの浅瀬に流れ着くようだな。ああ、ひどい匂いだ。岸辺沿いを歩いている。遺体は土手に上がったんだろう。地下。衛兵はこの網を川から引き上げて死体を切り離したようだ。川に入って手がかりが残っていないかと知っている。血が染み込んだ犠牲者の服の切れ端しかない。質のいいものです。絹のハンカチ、DLC の文様がある。見るからに貴族のもの。土手を入念に調べないと。血が染み込んだ犠牲者の服の切れ端しかない。質のいい布地だな。被害者は金持ちというわけか。そのようだ。見ろ、船がここから出た。衛兵隊は死体を積み込んでどこかに移送したんだろう。移送先を探す必要がある。死体が腐り始める前に調べておきたい。宿屋の客なら衛兵たちを見たはずだ。どの方向へ行ったか彼らに聞いてみるとしよう。誰かが俺たちを見ているようだな。驚くようなことか。バラバラになった死体が川を流れてきたんだぞ。誰もが注目してまだ生まれていない孫の代まで語り継ぐ類の大事件だ。川にハンカチが沈んでいて DLC と書かれていた。心当たりは。ドラクロワか。バカな。彼が怪物に殺されたというのか。そのようだな。知り合いか。
遠い昔のな。かつては親友だったが、別々の道を行くことにしたんだ。極端な性格で、どんな場合でも仲間の味方をし、敵に対しては最後の最後まで食い下がる男だった。彼に敵はたくさんいたのか。いかにも。だがそれと怪物に何の関係がある。なあゲラルト、人にはあまり思い出したくない記憶もあるんだ。遠い昔の話だし、今話すようなことでもなかろう。そうだろうな。話は後だ。酒場に行ってみるとしよう。私は長いはできない。宮殿に戻らねば。トゥサンに戻ったばかりじゃないか。高潔なる公爵閣下に仕える騎士に休みはないのさ。むしろ戻るのが遅くなりすぎるのではないかと心配していた。幸いにも何とか間に合ったようだがな。死体を調べ終わったらアナリエッタ様に拝謁するのを忘れるな。アナリエッタ。公爵閣下のことだ。時々つい口が滑ってしまう。私的な会話では名前で呼び合っているんだ。ただしパルメリンがいるときは言わない。慣れ慣れしくて無礼だと怒るだろうからな。この地は衛兵隊に守られ、商人や密輸業者、船乗りのたまり場になってる。トゥサンで一番うまいザリガニのチャウダーを出す店だ。ここからベテランの殺し屋を招いたらしい。何をし、俺たちサルバラの頃に隠居しは。おお、これは、このかぐわしい香りは出来たてのパテじゃないか。その通りだ、ペイラック・ペイラン殿。その感覚はまだ衰えてないと見える。ご一緒できたら光栄だ。もちろんお連れの方もどうぞ。だがザリガニのチャウダーの匂いが少しもしないのはなぜだ。今日はザリガニが取れなかったからな。まだ知らないようだから教えてやろう。網に死体がかかってしまったんだ。いつもの通り夜明けに起きたんだが、今朝は血のように真っ赤な朝焼けだった。その死体のことでこの店に来たんだ。諸君がたった今同じ宅に誘ったのは、慈悲深き公爵閣下のお招きで遠い国からやってきた男だ。あの怪物を倒すという使命を帯びている。この宅には2人誘ったが、ペイラック・ペイランドのは猟犬というよりノウサギと言えよう。となると怪物狩りをしようというのはもう一人の方か。一体どなたかな。ミルトンの言った通り、公爵に怪物退治を命じられて北方からやってきたもんだ。ほうほう。で、何者なのだ。騎士か、傭兵か、兵士か。ゲラルトはウィッチャーだ。それも熟練のな。怪物の新たな犠牲者について諸君に聞きたいことがあるそうだ。死体を見つけたのは俺だ。夜明けとともに起きたんだが、ベッドに座って窓の外を見たら血のように赤い朝焼けだった。思わず見とれてしまうほどで。質問しろゲラルト。このまま聞いてたら冬までかかるぞ。朝早く起きたんだな。網を調べに行って、それからどうした。ああ、俺はそれから家を出て。要点を話してくれ。ザリガニを取る網に死体が引っかかっていたんだな。それは分かった。何があったんだ。近くに誰かいなかったか。何か変わったことはなかったか。誰一人いなかった。俺だけだ。変わったことは他に目についたものは。言うまでもないが、赤い空以外でだぞ。俺が見たのは首だよ。目を見開いて紫の舌が飛び出てた。その横には手が浮いてたんだ。体は全部揃っていたか。あまりに恐ろしくて、すぐに全力で町まで駆けていって衛兵を呼んで戻ってきたんだ。邪魔をしないようにと言われたよ。引き上げるのは大変そうだった。網にしっかり絡まってて、結局網を切らなきゃいけなかった。死体を調べたい。どこに運ばれたか知ってるか。船で川の反対まで運び、荷馬車に乗せ替えてコルボビアンコの貯蔵庫まで持って行った。あそこなら涼しいからな。なんだって。コルボビアンコはロッセル男爵の領地だぞ。貯蔵庫を死体安置所にしたと知れたら
犬をけしかけられても文句は言えん。君が北方をブラブラしている間に彼の武道園は競売に出されたのさ。あれは誰だ。今出て行った女だ。さっきまで気配がなかったし、店にいたのも気づかなかったぞ。リニスだろう。宿屋の主人の娘だ。だがそんなことはどうでもいい。ゲラルト、俺は大変だぞ。ロッセルの武道園が競売に出されただと信じられん。男爵が賭け事で借金を作り、首が回らなくなってたのは知ってるな。返済の期限を超えても払えず、債権者が不動産を競売にかけた。実際は公爵領夫が買い上げた形だ。ロッセルは今リコバロの兄弟の家に身を寄せている。ロッセルにはいつか身を滅ぼすぞと忠告していたのに、過去の栄光にすがってばかりじゃダメなんだ。とうとう債権者も彼の約束が口先だけだと分かったんだろう。そういう時代だな。今の騎士というのはかつての英雄たちの影のようなものだ。みんな言ってるぞ、怪物は神々が使わしたって。古いしきたりを守らなくなった俺たちへの罰だと。人々は怪物のことを天罰だと考えているのか。騎士たちは古いしきたりに背を向けた。本来の騎士は公爵領の守護者のはずなのに、今では自分のことしか考えてない。何を言う、無礼だぞ。話を聞こう。公爵は金で爵位を売り、悪党にも称号を与えてる。みんなが美徳を捨ててしまったから、神々の怒りを買って天罰が下ったんだ。こんなデタラメに耳を貸すな、ゲラルト。物乞いまがいの伝道者がわめく類のザレ事だ。そうだ、最近民衆を煽り立てる輩が烏合のタケノコのように増えている。皆同じような嘘を主張しているようだ。怪物について他に噂になっていることはないか。神々の使いという説以外にだ。トゥサンの領民はバカじゃない。怪物が決まって守護聖人の祝日に人を殺すことに気づいてる。妙なこだわりだな。もてなしに感謝する。俺は死体を調べに行かなくては。フォルボビアンコはこの近くだ。トーナメント会場のそばにある。道なりに行けば着くだろう。一緒に来ないのか。ああそうか、任務があるんだな。ただの任務じゃない。立つ前に閣下から賜った名誉ある使命だ。宮殿の庭で催される恒例行事で、今年は私がノウサギの役をやることになっている。衣装を着た姿を見せたいよ。笑い死ぬぞ。ぜひ詳しく聞きたいところだが、また長話になりそうだ。この国の歴史や伝統の話に寄り道しながらでないと進まないんだろう。ここで別れよう、ミルトン。頑張れよ。